りそんな小さいバイクの走りを見て出走しましたゼッケン14番エマ・サトシ選手、エマ選手 KSR110、こちらのバイクもホイールベースは短い車両ということになります。さあエマ選手がですね、ここは小さく小回りを利かした、U ターンで戻ってきまして、中盤戦へとですね差し掛かります。まだまだですね、2分の壁が切れないまさかの展開になってきました。このまま残る、出走15番柏原選手、16番丸中選手、そして17番吉田選手。さあ残り5名の選手、果たして1分台で走る選手が出るんでしょうか。その、乾いた音を引っ張って戻ってきました中島千春選手 NSR250SE。16メーカーの中島選手、ここはですね、起死回生1分59秒を目指して飛び込んでほしいところであります。最後のバックセクション極小845、際どいところからですね、フルブロックでリカバリーも最小限に進みました。さあ、そのままゴールです。さあ、2分11秒、まだまだ2分台という形になりました。さあスタート位置で、待機しますゼッケン15番柏原選手、本日の、競技責任者柏原選手の出走となります。柏原選手ちょっと待ってくださいね。先頭がゴールするまで待ちます。ゴールまで待ちます。さあゼッケン14番の選手がゴールしてからの出走となります。さあ14番はエマ選手 KSR110 で、さあ小回りを利かしたこのライン、さあどこまでタイムを縮めてくるでしょうか。さあ2分11秒138、2分